そしてこれで優勝を決めた内山選手の走行、どうやら42番岡澤選手はリタイアした模様です。さあ内山選手1本目のタイムは1分11秒366。しかし PNP1 で走っている石塚選手の走りを見て、先ほど一生懸命研究していました。中間は42秒761、42秒761。1桁台まで上げてこれるか。先ほどはかなり思いっきりサイドを引いてフルカウンターで立ち上がるという走り方でしたが、今回はグリップ優先。しかしここはサイドを引いて長さが切れば、パイロンが動いたように見えたけど気のせい。ちょっと確認してもらえますか。タイムの方は1分10秒551、自己のタイムを上げてきました。